あともう一つ嬉しかったのが、その最後に練習で、お願いしますっていう日向いるじゃないですか、うんうんうん、あれが1話の時より断然声がめっちゃ前に出てて、いやーもうすごいって菊田、菊田さんっていう音響監督さんがいらっしゃるんですけど、うんうん、菊田さんと、いやー村瀬さんやばいっすっていう話をずっとしてたのを思い出しました。いや、あの、本当に、本当にありがとうございます。本当に皆さんのおかげなんです。本当に、もう、もうあのね、いや、あの、本当に、本当になんです。こういうところで話していいのか分かんないですけど、もう僕、始まった時、本当に、どうなることかと思ったけど、みたいな感じで言われてて、確かにね、もう、いろいろとね、僕はね、テンパってる。じゃもう本当にこういうの慣れてない、やめてよ、本当に。僕本当にね、本当に僕が始まった時は、本当にもうこれ、まあ、すごく原作もすごくいい作品だし、で僕自身すごい思い入れもやっぱりこうやらせていただくってなって、本当にこれできるのかなっていうプレッシャーももちろんあって、で、やっぱり熱量もすごいから、そこに自分自身が追いついていけないんじゃないかって1話のアフレコの時にすごい思って、でもなんかこう本当に、まあ、日野さんも入野さんも含めて、ね、カラスのメンバーももちろんすごく海斗くんもで、みんな支えてくれてて本当に、でそれで本当最後までいけて、なんかすごいこう人生ってこう感謝して生きてるんだなってことすごい思って。そうですね。やばいじゃん、泣きそうなんだけど。まだラジオ半分しか終わってないんで泣かないでくださいね。ごめんなさい。次のメール行こう。はい。はい、じゃあ次のメール行きますよ。はい。うん